こんにちは、チェンバリンです。今回は2022年上半期、私が買って良かったキャンプギア12選を紹介したいと思います。皆さんのキャンプ道具選びの参考になれば幸いです。ぜひ最後までご覧ください。それでは早速行ってみましょう。それでは早速まず一つ目の紹介です。こちらダルトンのアルミコンテナコンボイ2です。こちらのコンテナは私が YouTube を始めるきっかけとなったキャンプギア紹介の最初のコンテナです。とにかく見た目がかっこよくてずっと欲しいなと思ってたんですが、誕生日で奥さんに買ってもらいました。実際機能面ではですね、結構物が入ったりとか、パッキンがついていて防水性や、防臭性あったりするので、すごい使い勝手はいいです。はい、そして2つ目の買ってよかったギアは外のシングルバーナーアミカスです。これはもう軽量でコンパクトで火力も十分ということで、まあ荷物を絞ったキャンプに行くときにすごい重宝します。ずっとバーナーは外の ST310 使ってたんですが、アミカスを買ってからオーディカもまた使うようになりました。これから登山とかでも使っていきたいです。外はアミカスとウィンドマスターという小型のバーナーがあるんですが、アミカスは五徳がこのように一体化になっているので、まあなくしたりとかですね、忘れたりとかそういう心配はないのと、あと、まあ、このように展開もそんなに難しくないので、まあ、私はアミカスにしました。私が持っているシングルバーナーの紹介動画もありますので、そちらもぜひご覧ください。バーナーもちょこちょこ増えてってますね。はい、そして3つ目の紹介です。こちらフォッセルズのスナップボールズですね。組み立て式のお皿になるんですけども、こちらはまあ、このようにスナップで組み立てるんですが、外すとペラペラの1枚の板のようになります。これはまな板としても使えるんですが、とにかく収納がコンパクトで軽いのですごく重宝してます。外でお菓子を食べるときに、まあ、友達とシェアするときに、さっとカバンの中からこのボールを出したらすごく喜ばれました。おすすめです。私は試したことないんですけども、一応汁物も入れることができるんですが、時々このスナップが簡単にパチンって外れてしまうことがあるので、私は汁物はあんまりいないようにしてます。はい、そして4つ目のギアの紹介ですね。4つ目は何でしょうか。はい、こちらですね、高木のシャークソーですね。コンパクトなノコギリになります。まあ焚き火の、薪を、細かく切断するために、購入したんですが、私の使っている焚き火台がどうしても40センチの薪が入らないということで、ノコギリは必須なんですが、まあ、コンパクトなノコギリでさらに持ち運びがしやすくなりました。私今までですね、シルキーのゴムボーイ、こちらを使ってて、まあ、これもかなり使い勝手良かったんですが、なんせちょっと大きいということで、まあ、オートキャンプ問題ないんですけども、ちょっと荷物を絞ったキャンプをやるときに困ってました。まあ、もちろん切りやすさでいくとシルキーゴムボーイの方が大きいので切りやすいんですが、まあ、こちらのシャークソーでも十分かなと思ってます。こちらはどちらもホームセンターで購入することができ、買い場もありますので、長く安心して使えるギアだと思います。はい、そして5つ目のキャンプギアの紹介です。はい、こちらですね、チタンのウッドストーブです。小型のウッドストーブで、本当にこれは買ってよかったなって思ってます。私焚き火台もともとウルフ&グリズリーのファイアーセーフっていう、焚き火台持ってたんですが、最近ですねデイキャンプをすることが多くなって、まあ短い時間でも焚き火を楽しむようにということでいろいろ探してたんですが、まあ、これがコスパが良くて、そして燃焼効率も良くて、楽しめる焚き火台ということで購入しました。今出してるのが私の焚き火台セットですね。最近気に入ってる焚き火台のセットで、100均のバットに、モーラナイフや、火起こしセットなどが入っています。こちらのチタンウッドストーブは、画面のように、簡単に、取り外すことができるので、まあ、ペラペラになって持ち運びにも、重宝している、ウッドストーブです。私 Amazon でトムショーという、ブランドから購入させていただいたんですが、同じ焚き火台が、結構いろんなメーカーから出ていて、まあどれもそんなに機能変わらないと思うので、安いものを選択すればいいかなと思います。まあ、唯一デメリットを挙げるとすると、
まあ、薪を切らないといけないっていうところと、調理をするところ、まあ、五徳がまあ小さいので、まあ、料理好きな人で焚き火でガンガン料理したいっていう人には、向かないかもしれません。今紹介しているのは私の火起こしセットですね。こちらおまけですが、まあ、100均でほとんど集めてるんですが、なかなかお気に入りですね。火起こしでまだ火打ち金とチャークロスですね、それを使った火起こしをしたことがないので今後挑戦していきたいです。はい、こちらは100均のトングとモーラナイフですね。そして、100均のこれダイソーで買ったんですかね、のリフレクターですね、風よけ。はい、そしてさっき紹介しました高木のシャークソー、これも、コンパクトなこのように収まるので、まあ、私の、気に入っている、焚き火台セットになります。今回紹介するギア12選なんですけど、まあ、あえてランキング付けはしてないんですが、私このトムショーのチタンウッドストーブが、まあ、ランキングをつけるとしたら1位ですね。はい、それでは次のギアを紹介したいと思います。こちら、4W1H のホットサンドソロですね。昨年からこの道具は知ってたんですけども、まあ、人気商品でなかなか購入することができず、まあ、今年の3月に、新バージョンが発売されるということで発売日発売時間に、購入することができました。こちらはキャンプでももちろん使ったことあるんですが、まあ、家でかなり大活躍していて、まあ、奥さんもキャンプそんなに行かないんですがこの道具はかなり気に入ってくれています。ホットサンドの中身を、あらかじめいろいろ用意しておいて、まあ、どんどん焼いていくっていうホットサンド、パーティーもしたことあるんですが結構楽しめました。おすすめです。はい、そして次に紹介するギアも今年やっと変えたギアになります。ゴールゼロのマイクロフラッシュですね。ようやく本当に変えたという感じです。まあ、コンパクトな LED ランタンでゴールゼロの右に出るものはないんじゃないかなと思ってたんですが、最近ですね、今動画に出ているこのスワックギアや、いろんなブランドさんからゴールゼロに似たライトをたくさん発売されています。私も紹介動画上げさせていただいたんですが、まあ、これはかなりいいんじゃないかなと思ってます。まあ、こちらのライトの機能もそうなんですが、まあ、付属で、ゴールゼロにつけるような、磁石がついたキャップや、ちっちゃい三脚がついていたりしたので、まあ、そのあたりですねコスパがいいなと思って、購入をしました。まあ、キャンプギアの今年入って衝撃度からいくとこのスワックギアのゴールゼロに似たライト、これは一番衝撃だったかもしれません。はい、続いての買ってよかったキャンプギアはワイルドテックですね。 YouTuber 福さんが、開発されたこちらのギアケースですね。まあ、こちらはもう見た時から欲しいなと思っててなかなか買えなかったんですがなんとか買いました。今は Amazon でも買えるみたいですね。まあ、本当に使い勝手良くて、まあ、いろんなものを収納できて、まあ、キャンプ場に忘れ物が少なくなったかなと思います。こちらの紹介動画も別で上げさせていただいているのでご興味のある方はぜひご覧ください。私もいつか、オリジナルのキャンプギアを開発したいなと思ってます。はい、次に紹介するギアなんですが、まあ、ギアというか服になるんですが、ダックノットというブランドから出ているサムライジョグパンツという商品になります。まあ、こちらは、長ズボンで、まあ、厚手の生地なので今の時期には向かないかもしれないんですが冬や秋、まあ、春先とかですねに使い勝手いいかなと思ってます。いろいろとギミックがあって、まあ、このようにポケットがすごい深かったりとか、まあ、ループがついてたりとか、まあ、本当に使い勝手良くて、気に入った商品の一つです。こちらの商品ですね、サムライっていう名前がついてるんですが、まあ、大きな特徴があって、まあ、ペグ位置のハンマーとかを刺していける、ループがあるんですがそれが、斜めについていて、まあ、しゃがんだ時に足に当たらないようにっていう工夫がされています。まるでサムライの刀の鞘のような感じになっているのでそのような名前になったと書いてありました。はい、こちらですね、先日のデイキャンプでちょっと履いてきたものを撮影してるんですが、まずこのズボンですね、光に当たると色がちょっと変わります。カーキだったりとかこのように茶色っぽくなったりとか、まあ、その辺ちょっと面白いです。そしてポケットたくさんついてて深いです。座っててもポケット入れやすいです。このようにペグやロープをポケットの中にガサッと入れて、テントの、
設営ができます。そしてこちら最大の特徴ですね、ペグハンマーをこのように刺すことができます。足にも当たりません。はい、そして次に買ってよかったギアですね、ワークマンの真空ハイブリッドコンテナ、こちらは本当に良かったです。冷たいものを保冷をしておく機能ももちろんすごいんですが、温かいものもですねしっかりと保温してくれるので、うちで作ったお味噌汁やそれこそホットサンドなどを、まあ、ピクニックで持っていくにも重宝しました。こちらはどうも、近頃新商品が出るみたいで、丸ではなく四角い形のものが出るそうです。それはちょっと興味があります。はい、そして次に紹介するギアですが、こちらは最近ですね紹介動画でも上げさせていただきましたパーゴワークスのザックになります。こちら軽量なザックの部類になるんですが、私が今後ですねやってみたいと思っている登山やバックパックキャンプに最適かなと思って購入しました。こちらのサコッシュも同時に購入したんですが、ザックとの相性が良く、そして普段使いでもかなり使い心地の良いサコッシュで大変気に入っています。こちらもおすすめです。こちらの詳しい紹介動画も別の動画で上げさせていただいたので、ご興味のある方はそちらをご覧ください。はい、そして最後に紹介するギアなんですが、これは今回紹介する道具の中で一番大きいものです。はい、こちら DCM カームホームセンターで購入したパネルテーブルという名前の商品です。まあ、今ソロキャンプ中心になってるんですが、今後奥さんとキャンプもしたいなと思ってまして、まあ、デュオキャンプや、まあソロキャンプでもちょっと快適なテーブルとして購入しました。こちらの紹介動画も上げさせていただいてるんですが、私が持っているニトリチェアとの相性が、かなり良くて気に入っています。アイアンテーブルとも迷ったんですが、まあ、木目の温かい感じがいいなと思ってこちらを購入しました。はい、ということでいかがだったでしょうか。2022年上半期買ってよかったキャンプ道具12選ということで紹介させていただきました。こちら Amazon で購入できそうなものはリンクを概要欄に貼らせていただきますので、ご興味のある方はぜひご覧ください。そしておのおの詳しい紹介動画も私の方のチャンネルで上げさせていただいておりますので、そちらもぜひチェックよろしくお願いします。この動画が少しでも参考になったという方、楽しかったという思っていただけた方、いいねやチャンネル登録ぜひよろしくお願いいたします。